ジャウー国立公園はブラジルアマゾナス州に広がる国立公園である。波1度から3度、成型61度30分から64度に広がる。総面積は2.3万平方キロメートルを超える。ジャウー国立公園はアマゾンにおける熱帯雨林が良い状態で保存されており、この地域に入るためにはブラジル政府の許可が必要である。 黒い川と形容される、ジャウー川は、アマゾン川の支流であり、腐敗した植物を含み共産性であるため、川の水は黒い。この周辺の生態系は、電気ウナギの生息地であると同時に、ピラルク、アマゾンマナティカワイルカ、ジャガーなど、約120種類の哺乳類が繁殖している。2000年に、ジャウー国立公園は、ユネスコの世界遺産に登録された。 2003年に周辺のマミラウは持続可能な開発保護区とアマナ持続可能な開発保護区が拡大登録されて登録名は中央アマゾン保全地域群になった。この世界遺産は世界遺産登録基準のうち以下の条件を満たし登録された。ありがとうございます。